はい、皆さんこんにちは、3月13日日曜日がやってまいりました、オープン戦は3月18日オープン戦ということは、日本でいうといわばアメリカでいうとですね、春季トレーニングの最初のゲームが、3月18日ですかね。今日は13日ですから14、15、16、17、もう4日間で、一番最初のゲームが始まります。これはあくまでもオープン戦ですから、春季トレーニングゲーム、これは計算に入れませんけれども、本物の、そのゲームが始まるのはですね、4月7日。この始まるまでのお互いにいろんなところと試合をやるんですね。それを一番最初試合するとこ相手は、ですね、金曜日ですね、3月18日、金曜日、フライデーですね。エンジェルス対アスレティック。このね、ホーカムスタジアムでメッサーアリゾナでやるんですね。こう書いてありますね。スプリングトレーニング、春季トレーニングということでございます。ということで、今日もアーバイン市カリフォルニア州アメリカからお送り立ちます。こちらレックスでございます。どうぞよろしくお願いいたします。ですね、大谷さんのショーが始まるのは、発売が始まるのは、あとは22日でございます。そして、開幕戦は17日が残りですね、オープニングデーでございますね。はい、それで先ほど申しましたですね、これですね、ですね、春季トレーニングの日は、3月18日金曜日でございます。それでは早速行きましょうか。Ladies and gentlemen, let's go! Shohei Ohtani by Coach Alex. Here we go. はい。大谷翔平は13日にフィジカルチェックへ。まあね、やっぱりいろいろ商品、やっぱりゲームが始まるということでフィジカルチェックして何か異常ないかどうかいろいろチェックするんですよね、多分ね。エンジェルスは15日に、まあ、キャンピーンでですね、開幕へね、急ピッチをということでが、これもじゃあちょっと聞きましょうかね。トラサの妹のさくらちゃんがいつも読んでいただいておりまして、よろしくお願いします。さくらちゃん、お願いします。大谷翔平13日フィジカルチェックへ、エンゼルス15日指導でキャンプイン、開幕へ急ピッチ調整。指導でキャンピーンですね。はい、急幕で調整でございます。じゃあ、これは何でしょう。はい、お願いしましょう。エンゼルスは13日、日本時間14日、アリゾナ州テンピに集合し、キャンプへ準備を整える。本格的なチーム練習は14日、同15日から開始。大谷翔平も13日はフィジカルチェックを行い、体の状態を確認する見込みだ。チームは全体練習の開始4日後の18日、同19日にアスレチックスとのオープン戦初戦を行い、3週間足らずでシーズン開幕を迎える。1ヶ月超の実戦期間がある例年と比べ、急ピッチでの調整となる。急ピッチでの調整となる。まあ、これはね、ここに書いてある、全体の練習開幕4日って書いてありますね。ただし、この18日のそのですね、これ練習試合が始まるということで、スプリングトレーニングでゲームでございますね。はい、続きましては、こちらでございます。MLB はですね、もうイメージダウンでですね、まあ、これもちょっと読んでいただきましょう。はい、お願いします。はい、どうぞ。MLB と選手会は10日、日本時間11日、今後5年間にメキシコ、プエルトリコ、ドミニカ共和国の中南米のほか、ロンドン、パリで海外公式戦を行うことに合意した。おー、すごいね。欧州ツアーが実現すれば、エンゼルス、大谷翔平、27が集客の目玉になるのは確実。うん。昨季のリアル二刀流での活躍は欧州のメディアでもたびたび取り上げられ、各国の主要紙がこぞって特集を組んだこともあった。MLB では現地での注目度が高い大谷を欧州ツアーに参加させ、野球不毛の地での客寄せに利用する思惑があるという。まあ、それもあるんでしょうけどね。しかしね、皆さん、よく考えてみたらね、右投げ、左打ちね、この肩をですね、うまく2つを使ってるんですよ。うちのね、息子のレナード君もね、
途中からまあ腕が少し調子悪くなって途中からね左投げたんですけどね、あのゲームには投げなかったよ。やっぱりねそう簡単にね、そのね二刀流はできない。だからね、しかもある程度できてもこのハイレベルでできるっていうのはね、やっぱりなかなかね何万人何億万人の一人しかないんじゃないかなと私は思いますよ。いやーすごいね。あ、先ほどこれちょっと忘れましたけど、どうぞ。 MLB イメージダウンで集客苦戦は確実、はい、大谷翔平リアル二刀流全開、でもファンはそっぽ。うん、で先ほどこう話しましたけれどね、じゃあどんな感じでございますか。どうぞ行きましょう、はい、大谷は MLB の国際戦略に貢献しそうだが、米国のファンからはそっぽを向かれかねない、うん、ここ数年米国での大リーグ離れは深刻だ、うん、そこに来て今回の交渉過程ではロブ・マンフレッドコミッショナーが会議場を抜け出しゴルフのスイング練習に興じたり、開幕から2カード中止を発表した際の会見で笑顔を見せるなど、誠実さに欠ける態度に全米から批判が殺到。強硬な主張を繰り返す選手会の姿勢も疑問視されてきた。しかしアメリカすごいんですよね。なんか悪いところ見つけてそこにどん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 、まあ日本もそれに似てきてますけどね。だからまあね、ゴルフのスイングをちょっと練習に行って体をちょっと荒めた、それがやっぱりあの悪い方に使ってますよね、ここにね。まあ彼はですね、出てきて謝りました。私は今でも変わってません。彼は謝って、まあそうなんですけど、選手会の方は誰も謝ってない。それはやっぱり許せないなと私は思いますけどね。はい、続きましてこちらです。どうぞ。1994年から95年にかけてプロスポーツ史上最長となる232日間のストが続き、大幅なファン離れにつながりました。うん、今回も同様に球場へ足を運ぶファンの数は激減するでしょう。うん、5月には NBA のプレーオフ、6月には米国各地で人気を誇るカレッジスポーツと時期が重なるだけに、うん、多くの球団が集客に苦戦すると思う。うん、大谷のエンゼルスも決して例外ではなく、二刀流が昨年と同等、9勝、46本塁打。と働きをしても集客につながらないかもしれません。いや大丈夫です。大谷さんはね性格がいいし、やればやるほど結果が出るような気がいたしますけれどね。いや大谷さんは大丈夫、真心もうとにかく入ってます。現役メジャーリーガーからも人気の陰りを懸念する声が上がった。ジャイアンツのスレーター外野手は米全国紙 USA Today の取材に、野球を救うためにまたステロイド時代がやってくるのかな、と話したという。90年代後半から2000年代初頭には、筋肉増強剤を使用した選手が本塁打を量産。パワー前世の打撃スタイルが野球人気の復活につながったとされている。そうなんだ。大谷の160キロの剛速球とメジャー有数の飛距離をもってしてもファンをつなぎ止められるかどうか。大丈夫です。昔はね正義の味方はって日本でね、あれが見てたんですよね。僕はあのカートンをですね、漫画って言いますか、やってましたけどね。だから今はね、じゃあその時代がやってくるのかなって、結局は正義の味方じゃないじゃないのとか、あの悪者をやってホームラン落ちてそれどうのこうのってのはやっぱり良くないと思いますけどね。まあこれはニュースだけでしょうね。はい、続きましては大谷翔平の女房役、投手、キャッチャーの鈴木さんが、エンジェルスとですね契約を結びまして、1年2億円で合意をしたということで、で大谷さんとのバッテリーは16試合やられておりますので、まあいいことですね。代わり、まあこれちょっと大谷翔平の女房役、捕手鈴木、エンゼルスが契約、1年2億円で合意、昨季16試合でバッテリー。うん、彼のねちょっと話も少し行きましょうかね。彼
日系三世っていうんですかね。エンゼルスから FA になったカート・スズキ捕手、38、が、同球団と1年175万ドル、約2億100万円、で合意した。12日、MLB 公式サイトなどが伝えた。日系三世の鈴木は昨季エンゼルスに加入し、72試合で打率2割2分4厘、6本塁打、16打点をマーク。大谷翔平投手、27、とは登板23試合のうち16試合でバッテリーを組んだ。今季もマックス・スタッシ捕手、30、と併用される見込みだが、控えを務めることが増えると予想されている。鈴木は7年にアスレチックスでデビューし、今年でメジャー16年目。ツインズ時代の14年には自身初のオールスターに選出された。ブレーブスに移籍した17年には自己最多19本塁打を記録。19年にはナショナルズでワールドシリーズ制覇に貢献した。うん。まあ、とにかく努力して頑張ってますよね。日系三世の鈴木さんね。カート・スズキさんも頑張っております。カート・スズキさんまで少し日本語できるんですかね。うちの子はね、土曜日の学校行ってましたね。いつもギャギャ言ってましたよ。なんでみんなアメリカ人が休んでるの、私は学校行かなきゃいけないと。あなたはに お母さんが日本人なんだから日本語勉強すべきだよって言って、今はもう大学に行ってるんだけど日本語はできます。まあもちろんペラペラですけど、漢字はねちょっと弱い感じはほとんどあれです。話し方はできるということでね、ありがたいものでございます。はい、続きましてはパドレス、入団に大汗、鈴木哲也さん、聖也さん、2ショット、2ショットで写真をダルビッシュ、まあ、説明がエージェントがどうのこうのということが言っておりますけど、ではどう契約交渉が再開し FA 市場がようやく動き出した中、広島からポスティング制度でメジャー移籍を目指す鈴木誠也外野手、27の動向にも注目が集まっている。これまでにマリナーズ、パドレス、ジャイアンツ、カブスが候補として上がっているが、11日、日本時間12日、その中の一つであるパ軍に所属するダルビッシュが、ツイッターで鈴木とのツーショット写真を公開した、ニューパドレ、パドレスの新メンバー。とおどけた顔文字付きで投稿。これをパ軍入団の匂わせと受け取ったファンも多かったようで、その後には、パドレスに決まったとかでは全くなく、ただエージェントが同じなのでご挨拶しただけです、と説明した。米メディアの関心も高く、MLB ネットワークのジョン・ヘイマン記者は鈴木について、マリナーズ、ジャイアンツ、ドジャース、カブス、レッドソックスの5球団が、多彩でオールラウンダーの彼の獲得に最も積極的に動いている球団に含まれていると伝えた、うん。これを受け、それぞれの球団のファンからは、うちとサインしてくれなどとラブコールを送る声が寄せられた。ファンも、メディアも、選手も、鈴木を注視している。いやいやいや、ダルも面白いことを言って、まあね、まあ、日本ではね、結局これジョークでいろいろ話するんですけど、ラブコールですよね、おいでね、っていうことで、まあ、行かれるかどうか。でも、エージェントは同じだっていうことでなんですけどね。はい、続きましては、鈴木哲也も、哲也、なんて言って、鈴木哲也さんはですね、すでに、渡米して、準備万々、やる気満々。ジャイアンツやマリナーズなどに上級級で、まあ、これもちょっとお願いします。鈴木誠也すでに渡米し準備万全やる気満々。ジャイアンツやマリナーズなど15球団で争奪戦。争奪戦、はい、どんな争奪戦でしょうね。はい、どうぞお願いします。ポスティングシステムでメジャー挑戦を目指す鈴木誠也、27はどうなるのか。実は LA ロサンゼルスに来てました。
練習もしっかりできて、気候も最高でめちゃくちゃ最高です。サムズアップあったかーい。入札制度でメジャー移籍を目指す広島の鈴木誠也が自身のインスタグラムで、ノリノリの写真とともに、すでに渡米して練習を行っていることを明かした。すごいね。もうここにいるんだね。ロサンゼルスに。僕の近くだから会いに行きたいなーなんて思うんですけど、多分ね、今。パンダメックなど誰もあんまり人入れないんじゃないかなと思うんですけど、でもねこういうエージェントもねみんなそれぞれなんか場所を持っててそこで練習できるんですよね、うちもうちの息子もねあの、観光で大学でもねなんかプロがですねあのいろんな人が来るときにちょっと練習に貸してあげるんですよね、あの UCI もそうだらしいんですけどね、ということで、ちょっと暗くなってきたかな、ちょっと電気を、まあ、もう夕方になってきてるんでちょっと少し明るくなるかな。はい。じゃあ続きましていきましょう。はい、こちらです。どうぞ。ロックアウトの解除により、一時中断されていた入団交渉が再開される。鈴木の移籍先をめぐっては、ジャイアンツやマリナーズなどの名前が挙がっている。代理人のジョエル・ウルフ氏は1月末、ロックアウト解除前に渡米して調整を進めるとともに、解除後すぐに交渉に入れるよう準備をしていると明かしていた。その言葉通り、鈴木は準備万全かつ、やる気も満々のようだ。はい、ということでね、まあ、もうとにかく、もう準備もしてて、もう準備も OK で、あとはもうね、発表するのはお待ちしております。先日ですね、私なりのこういう人が、エンジェルス の, メンバーはこういうメンバーじゃないかって言って、ちょっとイメールいただきまして、まあ、伝言ですかね、YouTube での、ジャスティン・アプトン忘れてないですかって、ジャスティン・アプトンはね、実はね、忘れてましたね、なぜかっていうとね、ジャスティン・アプトンはお金もらわれにはね、活動はしてくれなかった、まあ、だけど彼だけじゃないんで、レンドンだってすごい結構もらってて、怪我してました、彼も怪我、そしたらマイク・トラウトも怪我、だ怪我はしょうがないかなと思うんですけどね、じゃあですね、私が思うには、彼がトレード、ブランドン・マッシュがトレードされなければね、彼が1番で入ってきて、当然、大谷さんが2位、3位がマイク・トラウト、4位はですね、まあ、この3人の中でね、誰が一番打って、誰が調子いいかっていうことで来ると思うんだけれども、どうなんだろうね。まあ、ジャレッド・ウォルシュが左だから彼が来るかな。そして、レンドンの後かもしれない。この辺かもしれないね。だからその辺はまあ、わかりませんが、一応ね、この辺、あとはもうそうすると、彼がトレードされるのかな。いやー、まあ、若い子はね、いつもかわいそうなんだよね。前の人がもう終わるまでにずっと出られない。でもね、必ずね、実績は残してますからね、彼はずっといてほしいなという感じなんでしょうけどね。ということでございまして、本日も見ていただきましてありがとうございました。皆様のおかげで、またあ、私の登録も増えております。今までですね、500何人になりまして、1000人をちょっと目指しておりまして、ご協力のほどお願いいたします。ですね、それで今日の、おさらいでございます。おさらいいきますと、こちらですね、まずはこれお話しましたね、大谷さんのこの打賞22の発売は22日に残りですね、そして、開幕までは17日間、オープニングデーまでね、そして一番最初のスプリングトレーニングの日、試合はエンジェルス対アスレティック、それからこうずっと続いております。そして大谷さんの、フィジカルもチェックして、体はどうだ、もうね、このかっこいいの62番でもう、あやも元気ということで言っておりますから、大丈夫ですね、問題ないですね。それから、イメージダウンになったんですね、この MLB はなんとかして、大谷さんをあれして、まあ、これはすごいこと分かりましたね。日本はね、いつもなんか開幕でですね、何試合が向こうでやるんですけど、こちらの方はね、まあ、ヨーロッパに行くっていうんだよ。そこ驚きましたね、ヨーロッパ行くっていうのはね。これはもう本当すごいね、これはね。どれでしたっけね。あ、ここにドミニカ共和国、メキシコ、プエルトリコ、おお、ロンドン、パリ、まあ、だね、中南米、ほか、まあ、項目になってるんですけどね。欧州ツアー。これはすごいよね。これはね、楽しみですよね。
はい、続きましてはこちらでございます。はい、大谷さんの女房役である、あのキャッチャーの、カート鈴木さん、日系3世の彼は、1年間ケアを受けたしましたね。代わり番号でやられると思います。スタシーさんと代わり番号でやると思います、キャッチャーをね。それでこちらの方は、パドレスのね、ユーダービッシュがですね、同じマネージャーが同じってことで、まあエージェントですね、エージェントが同じところで2人でお話しして、トゥーショットで写真を撮って、うちに入りましたよってなんかお話したんだけど、いやそうじゃないですよね、ただ挨拶に、ご挨拶に来ただけでございますよっていう話だったんですね。そして、こちらですね、もうすでに鈴木誠也さんが、もうあのロサンゼルスに来てて、もういつでもこう動けるようにしてるんですね。まだあのもうそろそろ決まるんじゃないかなと、何箇所かは行ってて、最終的には本人が決めどこに行くかっていうのを球団決めると思うんですけどね、というのも楽しみしていただきたいと思っております。そしてこれは前お話ししましたように、多分このような顔になるんじゃないか、ジャスティン・アプトンが忘れて、いましたっていうことこれで、まあね、打ってくれないからね彼も、まあとにかく彼はこの辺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 どっかに入るでしょう、この辺この辺、まあね、かわいそうなのはこの人が出れなくなるんですよね、あのライトフィールドだから。で彼はあのレフトフィールドも行けるしライトフィールドも行けるしってことでね、まあどうなるやらね。はい、という感じでございます。本日も本当に見ていただきまして、非常に感謝しております。今後ともよろしくお願いします。それでは See you later alligator See you later alligator それでは皆様、また後ほどお目にかかります。